自分たちは、この科学自分たち近畿大学工学部科学生命工学科の科学生命工学会っていう組織なんですけど、基本的には、生徒会と同じようなものだと思ってくれたら大丈夫だと思います。まあ、生徒会っていうこともあって、まあ、1年に1回ある総会っていうのがあるんですけど、そこで、学科の予算を承認したりだとか、7月にある新人研修会っていう1年生の合宿を運営したりしています。今回今年から始めたことがありまして、それは、ボランティアを企画運営するってことも今年はやりました。その市だったりとかが、ボランティアやってみませんかみたいなことを企画を応募していることとかがあって、それに自分たちが応募して実際にボランティアとして、企画を運営したりっていうのを今年はやってみました。東広島の学生の方に向けたツアーで1泊2日のツアーだったんですけど、木谷自治協の方が学生に木谷の地域を知ってもらいたいという思いと、私たちが一から企画をしたいという思いから今回の企画を実施しました。まあ、工学部のしかも理系っていうのもあって、ちょっと地域活動とかボランティアっていうのにあまりこう接点がなかったりするとは思うんですけど、本当に貴重な経験になるんで、ぜひぜひそのきっかけとかは何でもいいんで、なのにちょっと外に出ていってほしいですね。なんかその自分たちもそれで学んだことはもちろんありますし、やっぱりその大学生活だけではちょっと分かんないことがあるんで、積極的に外に向けてしっかりと活動していってほしいなと思います。やっぱりただ学生生活を送るのではなくて、科学生命工学会とかだったり、そういういろんな団体に所属してみたりして地域の方と関わったりすることはすごい貴重な経験であって、学生のうちしかできないことだと思うので、新入生の皆さんにもやっていってほしいと思います。東広島最高。